皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回はジョセフさんが10月22日に配信した火曜日恒例の予言の4回目をご紹介します。2024年10月22日の予言。放射性物質が落ちてくる出来事については人々が必要以上に心配する事態になるでしょう。どうか平和が中東だけでなくヨーロッパをも覆うよう祈りましょう。今朝人々が核シェルターへ駆け込むビジョンが見えましたが、スピリットにその兆候についてさらに聞いてみました。幸いなことに核爆発のビジョンは見えませんでした。それは何かしら脅しのような気がしますし、そうであってほしいと思います。そのような事態には警戒は必要ですが、あまり警戒しすぎるのもよくありません。世界の戦争について言えばそれほど癒すことはできません。それはイスラエルやイラン、そしてハマスが憎しみ合っている以上にアメリカのフェイクメディアが煽っているのです。アメリカがウクライナへさらに4億ドル送金したことについてメディアは黙っています。アメリカで大災害に遭った一部の被害者には700ドルしか支払われず、それ以外の人たちは何も受け取っていません。ヨーロッパに支払った4億ドルを被災者たちに使ってもお釣りが来るくらいでしょう。とても心がかき乱される思いです。政府は戦争を激化させる一方で自国民には何もしません。政府は権力と資金、そして完全なる支配を目論んでいるのです。NATO がロシア領に侵攻する計画を立てているのが見え、ロシアにある原発や発電所に脅威を与えるでしょう。そこでは内部から攻撃するつもりです。もうすでにロシア国内に工作員を入れているのでしょう。ロシア、ウクライナ、そしてイランのどの国でも先ほど予言した放射線の警告が出てもおかしくはありません。スピリットは放射線を含んだ雲を見せていますが、核爆発は見えません。そして何かしらの放射性物質による汚染を1月までに見るのではないでしょうか。12月は爆発的な月になると思いますが、それは世界的にヨーロッパなどの戦争に巻き込まれることになるでしょう。以前からポーランドがこの戦争に巻き込まれると予言していますが、多くの国もまた関与せざるを得なくなると思います。それは NATO によるもので、NATO は国連軍であり闇の手先なのです。私たちは注意深く見守らなければなりません。NATO が何よりも世界大戦を引き起こす危険をはらんでいるとスピリットは語っています。私の見方が間違っていることを望みます。近い将来どこかの軍隊がとても賢くない動きをするでしょうが、それは NATO だとスピリットが告げています。その一方で中国、韓国、北朝鮮があり、世界を大戦争に巻き込む脅威に満ちています。近い将来北朝鮮が韓国に対してさらに強硬な動きに出るのが見え、北朝鮮はわざと韓国を挑発して戦争を拡大しようとするでしょう。スピリットによれば中国が北朝鮮の背後についていて、金正恩に最低の行動に出るよう促しているそうです。将来的には中国は北朝鮮を乗っ取るつもりでしょう。興味深いお話ですね。これから金正恩の采配により北朝鮮の体制は10年以内に崩壊すると思います。そして金正恩以下多くの人たちが失脚する事態になるでしょう。数秘術によれば来年2025年は宇宙では9の数であり、終わりや一つの周期の終焉、そして死を表します。戦争も終わらせてくれれば良いのですが、9の数は大戦争を招いてしまうこともあります。人道的な支援について以前太平洋の両側で大地震が起こることと関連すると予言しましたが、まだそれがやってきそうな感じがします。それは年末までに起こるでしょう。以前中国が複数の国を攻撃する計画をしていると予言しましたし、複数の地域に一気に侵略すると思います。そこには台湾も含まれ、年末前の12月に起こる予感がします。北朝鮮もその計画に含まれており、ロシアとイランも一緒に動くでしょう。
中国だけが複数の国に侵略するというよりは、先ほどお伝えしたいくつかの国が連合して一度に侵略行為をすると思います。中国は台湾に侵攻して北朝鮮は韓国に、そしてイランはアメリカでも攻めるのでしょうか。イスラエルではなくアメリカなのです。これからまたチャネリング予言を配信すると思います。これから世界の複数の都市で同時に爆発的な事態が起こる予感がしており、アメリカもその一つでしょう。そのような事態をこれから見ることになるでしょう。強く見えているのは中国がアラスカに興味を持っていることです。すでに中国はアラスカ付近に武器を潜ませており、その多くは海中にあるでしょう。中国はそこで大失敗を犯して決してその攻撃は成功しません。どれだけ中国が邪悪かといえば、以前15分都市についてお話ししたと思います。それがワールドエコノミックフォーラムや国連の目標でもあります。人々を未来の監獄である15分都市に押し込め、それが理想郷のように見せますが、一旦入ったら二度と出てこられないことは伝えません。人々は囚人のように閉じ込められる事態が起こるでしょう。ここで中国が15分都市で何をしているかがわかる動画があります。ですが、そのような事態は中国だけでなく世界中で起こるのです。ではご覧ください。ここに見えるのはあなたの声を聞き、あなたを監視するカメラです。これらは顔認識システムです。現在都市には地域への入り口が設置され始めており、スマートフォンを使用してビープ音を鳴らして入る必要があります。上部のパッドに顔が表示されます。顔認証なので顔が一致した場合や問題がない場合はドアが開きます。ただし警察に追われていたり、炭素を多く排出している場合は他の地域へ移動できないようにロックされます。この女性がメガネを外しているのがわかります。iPhone のように見えますが、実際には網膜スキャナーである顔スキャナーが顔を拾い通過させます。これがその仕組みの例です。空間をスキャンしゲートが開きます。都市は地域ごとに封鎖されていて、ここにあるフェンスで区切られています。目の前には警察がいて、ポイント間のエリアを監視して警備しています。向こうに行きたければ検問所を通らなければなりません。もちろん警察官は顔認識メガネをかけています。顔認識メガネでナンバープレートや顔を認識して情報を表示します。警官は住民を見て、その人が良い人か悪い人か、逮捕状が出ている人かなどを判断します。もちろんカメラがゲートや歩き方であなたを識別します。これにより人の歩き方を判断し、顔認識で動き方や歩き方に基づいてプロファイルを設定できます。つまりあらゆるポイントで監視されているということです。この男は社会信用スコアが非常に低いため高速鉄道に乗れないということです。彼はボランティア活動やその他の活動を行って信用スコアを上げなければなりませんでした。高速鉄道で3時間かかる旅行をするつもりでしたが、信用スコアが低すぎたためバスに乗らなければならず10時間かかりました。しかし慈善活動をすれば最後には本当の人間のように暮らせると言っています。これはカナダの食料品店の映像です。食料品店に顔認識カメラを設置して、何を買うのか、環境に良いものかどうかを判断しています。これは単にクレイジーで、控えめに言っても非常に共産主義的です。国連は世界中に15分都市を建設する計画を持っていますし、そのような場所はすでにいくつかあります。一部の場所では彼らはその土地を奪い、グローバル刑務所キャンプを建設するために何でもするだろうと見ています。いかがでしょうか。私は15分都市に閉じ込められるのは嫌なのですが、意外と大半の人は便利だし居心地がいいと思って楽しく暮らすのではないかと思っています。こちらで配信できないお話や、審査に落ちて配信できなかった動画などはメディアブルで配信中です。概要欄にリンクがありますので、ぜひ一度訪れてみてください。今回の動画、
気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。